いいか、一つアドバイスをしてやろう。誰のかわからぬ冷蔵庫なんか何があったって覗くもんじゃねえ。中から見つかんのはよくて腐った牛乳、ひどい時には。っておいおい、嘘だろ、こいつはレイシー・バートマスじゃねえか。誰だそれ。お前それ本気で言ってんのか。あのバートマスだぞ。初代のネットをめちゃくちゃにしたあの野郎だよ。データクラッシュやラビッドって単語に聞き覚えないか。まったく、お前ってやつはどういう教育を受けてきたんだよ。この面は間違いない。2020年には指名手配のポスターが街中に溢れてた。社会の敵、生死を問わずってな。街にいる連中の半分は奴を追ってたんだ。ついてない野郎だ。この中で半冷凍状態になってたようだが、いつしか回路がぶっ飛んで停電し腐っちまったようだな。この悪臭からすると20年くらい前だな。鼻が曲がりそうだ。中に何かお宝が眠ってるんじゃないか。初代のネットのヴィンテージ品とか残していったらもったいない。あったとしても使えないだろう。どうしてそう言い切れる。それを確かめる方法は一つしかない。考えさせてくれ。優柔不断は毒にしかならん。ほら中を見ろ。SGI テックのエリスラ、最高のサイバーデッキの一つだ。ほらな、ゴミ漁りってのもたまには悪くないだろう。そういや、アフターライフにいるあの男、ニックスって名前だったか。あいつレガシーテックに詳しそうだ。あいつと話してみろよ。何かデータを取り出せるかもしれないぞ。何かいる？あれ、どうしたの？ローグと働くのはどんな感じだ？普通さ。普通ってそれだけ？ローグについて知りたいなら自分で聞けよ。喜んで答えてくれるって。なあ、お互いネットランナーだろう。プロとしてのコツを教えてくれないか。別にいいぜ。ローグの仲間なら俺の仲間だからな。バートモス時代のレア物をあんたに売ってやってもいい。バートモス？あのレイシー・バートモス？冗談だろ。姿を消す前、あいつはネットの片隅にアイスを突破するプログラムや試作品をばらまいたんだ。妄想癖がひどかったらしいな。結局彼はどうなったんだ。さあな。でもバートモスが残したテックをいくつか見つけることができた。ほら見せてやるよ。ニックス、いいものを見つけた。バートモスのデッキだ。へえ、他には？アラン・チューリングのテープか。本当だって。ほら。うお、マジかよ。すげえな、B。どこで見つけたんだ？郊外で見つけた。冷蔵庫の中。バートモス本人の死体のそばでな。バートモスらしいな。ネットウォッチが指名手配して探し回ったんだぞ。
上海、ラホール、サンティアゴデチレ。その迷走地がダウンしなかったら被害はさらに広がってたはずだ。ここから何か取り出せるか。ボロボロだし湿気による損傷もある。メムキューブの暗号はおそらく神レベルだ。できるのか。どうなんだ。試しては見るが、失敗する可能性も高い。そしたらデータは完全に消え、取り戻せないぞ。やってみるしかない。始めてくれ。よし、カウンターの上に置いてくれ。落とすなよ。ほら。ほら、ずいぶん軽々しいな。 B ならたとえ聖杯を見つけても酒のつまみを入れる器にでもしちまいそうだぜ。まったく。さて始めよう。なるほど、データはほとんど破損してるが、全てじゃない。パスワードは自傷攻撃ならダメか。ならコマンドを一発挟んだら。あ、いいぞ。ハードルはあと一つ。こいつは簡単に抜けれるはずだ。へえ、あのバートモスほどのやつがこの。まずいことになった。 B、 早くどうにかしろ。あと数分でこいつの脳みそはこんがり焼き上がっちまうぞ。よしと、俺にだってできるはずだ。バカ野郎、甘く見るな。21世紀最強のハッカーが使ってたサイバーデッキなんだぞ。じゃあお前がやるか。だよな、いくら黙ってろ。よし、やった。くそ、生きてるな。なんとかな。頭の中はまだくすぶってる気がするが、一体何が起きたんだ。痙攣を起こして電気が消えたと思ったら火花が散り始めた。だから俺が代わりにやってやったんだ。待てよ。素人のくせにバートモスのデッキに侵入したってのか。どうやら町一番のネットランナーは俺みたいだな。それは疑問だが、素質はあるかもな。よし、骨董品から何が出てきたか見てみよう。ログ、メール、チャット履歴、どれも興味深いが特別なものはないな。そうか。まあ後で自分でも調べてみるよ。まだ何かあるかもしれない。普段なら代金を請求するところだが、今回は俺があんたに借りを作っちまったみたいだな。これをやるよ。デーモンがいくつか入ってる。バートモスのほどじゃないが、それでも役に立つはずだ。ありがとう、ニックス。一人で大丈夫か。助けが必要なら言ってくれ。心配しなくて結構。鎮痛剤をウイスキーで体の中に流し込めばすぐに元通りになるさ。